迷い子たちのララバイ続きからやっていきたいと思います。とりあえず前回の続きで源さんが入れなかった扉の奥に行きたいと思いますんで、まずは沙織ちゃんに話聞いていこうか。あとシュウヤンなんかね風邪ひいてね、ちょっとね聞き苦しいところがあるかもしれない、そこをご了承ください。まず誰かについて。誰かってのは、あのね探偵さん聞いてくれる？私まだ言ってないことがあるの。何何？奥様の魂を宿そうとしたって探偵さんは言っていたけど、多分私の中に入ってきた人は奥様じゃなかったよ。おっと、もうエイジさんってか旦那様か、利用されただけってこと？きっと全然知らない人。でもなんだか温かかったな。お母さんのこと思い出しちゃうくらい。そうか。探偵さんはどう思う？降霊する人を間違えただけなのかな。いやー単純に利用しただけだと思うけどな俺は。それとも奥様はもう私の知らない人になっちゃったってことなのかな。さあな、それは俺にもわからない。ただ英氏のように連中にも目的があったんだろう。それは今後の調査で明らかにしていくものだ。あの人たちにはまだ私たちが知らない秘密が隠されているってこと？憶測の域を超えられないが、おそらくそういうことだろうな。あらら。じゃあ次、人体発火現象について。お庭で転んだ時よりもずっとずっと痛かったよ。苦しいよな燃えるのは。体もすごいことになってたの。覚えてるの？思い出さない方がいいんじゃない？トラウマなんじゃない？肌が赤くて黒くてひび割れて髪も全部燃えていくの痛々しい。怖かった。でもあのね聞いて、幽霊になってから気づいたんだけど、私見た目を好きなように変えられるようになってたの。あ、だから髪色違ったんだ。あの時のひどい体のことが忘れられなくて、こうやって自由に変われるようになるのに時間かかっちゃったけど、今じゃ強く思い浮かべるだけでいつでも好きな格好ができちゃうの。万能だね。お写真にも可愛く写れちゃう沙織ちゃんだよ。いつまでも真っ黒焦げの姿じゃいられなかったからね。すごいポジティブなんだけど。さすが俺よりずっと年上のお姉さんだ。え、探偵さん今なんだ？なんでもないよ。私の見間違いかも。え、見間違い？何なんだ一体。何何何？私のこと認めてくれたとかそういう話じゃなくて、なんか一瞬見えたのか？どういうこと？二人組について。上品な男の人と黄色いローブを着た子だった。はいはいはい。ちょっと自信ないけど男の子かなきっと。私に何かをしたのはその子だと思うけど、でも子供だよ。きっと私と同じくらい。そんな子に殺されたなんて信じられないの。悪いことを考えるのはいつだって大人でしょ。その子供に大人が入ってたんじゃない？それこそ降霊術で。じゃあ A 氏の部屋行ってみようか。もう旦那様のお部屋に行くの？はい。説得してね、お母さんのこと。はあ、なんだか私もドキドキしてきちゃった。すごい楽しそう。お母さんとちゃんとお話しするの何年ぶりだろう。探偵さんも心の準備はいい？ああ平気だ。じゃあ私先に行ってるから、探偵さんたちは後から来てよ。その頃には通れるようになってるかも。私にはベストショットがあるから。それじゃあまた後でね。元気はつらつ。ひよりさん、ひよりちゃんって言うべきか。もういるのかな。よし、行ってくれたようだな。しばらく時間を置いてから俺たちも行こう。はーい。どんぐらい置く？光、少し話をしてもいいか？うん、いいよ。どうしたの？俺のことをどう思っている？え？どうって言われても。質問が悪かったな。俺の素性をどこまで把握している？ゲンさんのこと？私、ゲンさんとの思い出ってちゃんと話せないんだよね。今でも事故より前の記憶思い出せないし、記憶喪失中なんだ。そもそもそんな事故があったってことも覚えてない。私は交通事故でお父さんもお母さんもその時に。で、これもゲンさんから聞いた話なんだけどさ、これ以上思い出せることはないよ。ああ構わない。というか私からしたらね、ゲンさんとはあの病室で会った時が初めましてだったんだよね。私が小さい頃のエピソードをいくつか話してくれたけど、それを聞いても私
ゲンさんが親戚だって分かんなかったもん。だってあの時のゲンさん若く見えたし、いとこって言われた方がまだ。疑っているならまた話してやろうか。ヒカルが木に登って降りられなくなったら、もうなんか、もうちょっと今日喉の調子悪すぎてイントネーション今めっちゃくちゃだったよね。降りられなくなった話、こっそり猫を飼って叱られた話、それから、疑ってないよ、今更。ゲンさんは私を育ててくれた素敵な親戚のおじさまです。ゲンさんがすごいってことも私ちゃんとわかってるよ。5年間の下積み時代を乗り越えて、サクッと探偵事務所を作って独立。頭がいい人じゃないとできないことだよね。うん。真面目で頑固で、でも素直で、嘘は言わない誠実な人で。タバコやお酒に目がなかったり、友達少ないところはたまに傷だけど友達少ないんだ。私、本当にゲンさんのこと、誰よりも尊敬してるんだよ。だから、頼ってほしいって言うんだろう。過保護なものも、ほどほどにしてね。何でも話してほしいなって。だから、その、何でも。うん、ダメだな、私。ゲンさんから話してくれるまで、秘密のことを聞かないつもりだったのに。しつこくってごめんね、ゲンさん。何も言わなくていいよ。俺の方こそ悪かった。え？ヒカルをここに呼び止めたのは、俺がその話をしたかったからだ。お、だが、やはり。俺はヒカルが思うほど立派な人間ではない。臆病者だと笑ってくれていいんだ。俺は打ち明けるのが怖いだけの、ただの弱い人間なんだ。うん、ゆっくりでいいよ。俺も覚悟はできている。調査が終わり次第、必ず告白する。その時は俺の話を聞いてくれるか？もちろん。沙織が待っている。そろそろ行くか。そうだね。休憩は終わり。お仕事の時間だね。じゃあ行きましょうか。ちょっとやばい喉が。マジで。もう途中途中なんか、うーってなる。うーって。すごいうーってなる。沙織生きてっか？ん？何？あ！え？何何？ああ、せっかくゲンさんに作ってもらったミサンガなのに。どこに落ちたんだろう。ねえ、そっちに飛んでってない？危険なんじゃないそれ。切れた？なぜ今さら。あ、やばそう。怨念がすごそう、怨念が。は？じゃ、これ逃げれんのか？な、止まってよ。急に意識が。ゲンさん？え、これヒカルちゃんさらわれるやつやん、この流れ絶対。ゲンさん、どうしたの？え？ゲンさん、エイスさんのお部屋、そっちじゃ。乗っ取られてるよ、これ。ゲンさん？おー、一人でどこ行くの？俺は一体、何を？え？どこ、あ、違うか、エイスさんか。後ろにいるよ。上白エイシか。お前は何を訴えたくて俺にこんなことを。俺はお前の絶望を。え、そこの部屋に何かあるの？理解するわけにはいかな。え、ケンさん？ヒカルは無事っぽいな。おー、大丈夫そう。ゲンさん、ゲンさん、起きてよ、ゲンさん。あれ、この部屋ってなんだっけ？待合室とかだっけ？重たかったー。お疲れ様。どうしよう、ゲンさん起きてくれないよ。何があったの？どうして急に？さっきまで元気だったのに。倒れちゃったのは何かオカルトな原因があるのかな。そうだ、誰か、沙織ちゃん、二見先生、いや、二人とも幽霊だからな。うん、しっかりして、私。ここには私しかいない。落ち着いて、まず外に行ってみよう。電波つながるところを探して、
誰か人を呼ばなきゃ。いや、個人行動危なそうだけど。嫌な予感しかしない。え、おいおいおい、まずい、光に向いてる。ケンさん、気づいて。お、俺と君は似ている。エイシカ、これ俺の絶望を君なら理解できる。やっぱエイシ、君は必ず同じ末路をたどる。ゲンさん、こことどんな関わりあんの。そうして俺と君は同じものになり果てる。俺と共に次の世界へ行こう。ゲンさんもまた誰かを生き返らせようとしたのかな。君の再会の祝福を俺が最後まで見届けてやる。起きた。もう手遅れだよ、今起きても。光る？入れないよね。もう走れなくなってるもん。あ、なんかある。ん？見覚えのあるポーチが落ちている。こんなとこ落ちてるわけないよな。血のようなものがついている。もう最悪やこれ。足が痛い。あ、間違えた。頭が痛い。足に力が入らない。まさかそんなことがあるはずがない。俺がついていながら光が。あ、囲まれてる。は？どういうこと？ごちそうさまって。食われたの？誰か嘘だと言ってくれ。え、何、俺ルート間違えたの？本当に？まだ諦めんの早いんじゃねえか？再会は祝福、喪失は罰。偽りの愛を罪と定め、不滅と永遠を約束する。ねえ、これはきっと罰だよ。なぜなら君は約束を守らなかった。約束？お、なんか出てきた。でも僕なら君に祝福を約束してあげられるよ。え？誰？本当に知らない。久しぶりだね、戸上くん。戸上くん？僕も君に会いたかったんだ。夢でも見ているのか、俺は。これは悪い夢なんかじゃないさ。知り合いなのか？お前さえいなければ。ああ、戸上くん、君は何も変わらない。そんな君だからこそ、僕は光を任せようと思ったのに、とんだ期待外れだったみたいだね。あれ？光の親が事故で死んだってのも嘘か、これ。でも僕は寛大だ。君にも救いの手を差し伸べてあげるよ。ねえ、また光に会いたいと思わない？そんな君の殺意が僕は好きだよ。え？わかる。ここが僕の心臓。君が光を諦めるのなら、僕のことを殺して示すといい。祝福と罰、幸福にも君には選ぶ自由がある。その突き立てる刃が君の答えだ。お兄ちゃんは少し私たちを殺した人に似てるよ。君は必ず同じ末路をたどる。そうして俺と君は同じものになり果てる。お、でも否定したよ。あ、違う、否定したってことは、エイシと同じ道をたどるってことが、蘇らせる方を選ぶってこと？俺は、何をすればいい？忠誠のキスを、それから僕のことは、
マスターと呼ぶように。再会は祝福、喪失は罰。大丈夫、僕が君の心を救ってあげる。ヒカルとはまた会えるよ、いつか、必ずね。え、何これで終わり？おお、どういうこと？どこで分岐した？え、エンディングさん？同じ穴のムジラ。え、分岐した場所が分かんないんだけど。はい？なんか持ってるアイテムとかの関係？え？分岐箇所全く分かんないんだけど。話しかけて、話終わったらだって勝手に行っちゃったもんね。行っちゃったよね、勝手に。ってことはまだ別にやることがあるのか、これ。何をすればいいんだろう。わかんない、何をすればいいのかがわからない。ひより様に会うとか。え、むず。ちょっといろいろ見てみるか。え、沙織、抵抗する術があるのか。こっちは何もない。あっちに行ったら死んじゃった。アイテムが足りない。多分何かしらアイテムでなんか甲冑触って喜んでる人いるけども。お、あ、先にここに来ればいいのか。鍵が開いているな。お前は、へい、あ、逃げ回ってたやつ。待て、逃げるな。誰？ようやく俺の顔をまともに見たな。やっと、やっと追い詰めたぞ。もう簡単に逃がしてもらえると思うなよ。ゲンさん、セリフがすっごくそれっぽいよ。悪役っぽいね。お前は屋敷中を調べていたな。俺たちがシノの部屋を調べていた時も、お前はあの部屋を探っていただろう。一体何を探している？内容によっては力になってやる。誰？なんか体型的に子供っぽいんだけど。ゲンさん、そんなんだからすぐ逃げられちゃうんだよ。なんだって？ゲンさん、どういう話だったの？沙織が大切にしていたものをこいつが隠してしまったらしい。何？だからその隠し場所を記した地図を探しているそうだ。ほんのいたずらのつもりだったと。宝の地図を用意して沙織自身に探してもらおうという魂胆だったようだな。それで宝の地図も隠し場所も両方忘れちゃったってこと？まあ幽霊になっちゃった結果なんだろうな。なんでそんなことしちゃったの？好きな子をいじめたい的なやつだろお前。さあな、小学生男子の考えることなど俺にはさっぱりわからない。その上記憶が混乱している例の言うことだ。当てにはならないだろうな。そっか、小学生の男の子か。でも小さい子ってそういうところあるよね。まあね、でもやめた方がいいぞ今。もしこの動画を見てる小学生がいたら、うん、将来的にただ嫌われるだけだから。沙織ちゃんのこと好きだったんじゃない？うん、照れてる。でもね、好きだからといってね、相手が嫌がることしちゃダメだからね。うん、嫌われるだけだからね。記憶は混乱してても恋心は覚えているのか。本当によくわからない連中だな。どこかで見つけたら拾っておいてやる。お前、自分で沙織に返す勇気はあるか？へい。また消えた。逃げられたな。これが答えか、育児なしめ。まあまあ、見つけたら沙織ちゃんに渡してあげようよ。一体何を隠したんだろうね。それがわからないんだが、え、何？え、なんか今、なんか今プジャンっつったけど。え、この絵が気になるの？ああ、そっか、いつもの。私調べてみるよ。え、ほんと霊感ある人は大変だね。いや、この程度なら俺が。ああ、私調べてみるよ。ああ、頼む。推理小説とかだとこういう絵の裏に秘密があったりするんだよね。おお、見つかったやん。早速秘密あったね。中身見せてみろ。あ、これあれだな。なんだこれは、落書きか。お、沙織の部屋にあったよね、片割れ。ゲンさん、それは言わないお約束。
これを手に入れることでエンディング変わるのか。そういえばこれと似た感じの紙切れどっかで見なかったっけ。ああ確かにあったが、あれもこれと似た落書きだった。確認したところで参考になるとは思えない。とりあえず宝物を探してみようか。そんなに難しくないはずだよきっと。もうこれ絶対合体させる流れのやつや。まあまあ変わったとしてもこれだけか。血がついてるぐらいか。お酒、お酒はね腐らないらしいからね。あれ前話したっけ、動画で話したことないっけ。ウイスキーとかってこのアルコールの度数が高すぎて菌がなんつうの、発酵させる菌とかが生きられないんだって。だから腐らないらしいよ。あ、間違えたお酒の話してたら。各有修やんはね、今この風邪のせいでね、お酒がまともに飲めないという。飲んだ日にはもうね喉パンパンに腫れてね、地獄でしたね。そうですね、嘘つきました。風邪の時に飲んで地獄見ましたね。はい、これ、丸テーブルだ。紙切れが置いてある。そうそう、この紙だよ。落書き感とかそっくりなら合わせてみるか。ん、にわか。これ手作りの地図を手に入れた。これって人の顔？え？相変わらずただの子供の落書きだが、見方によっては地図に見えなくもない。これで十分だ。なんか庭とかじゃねえのか？なんかそれっぽい見た目だよね。一回外に行ってみようか。子供も隠すとしたら大体庭だよな。はい、行こう行こう。子供の頃に女の子にちょっかい出して嫌われたことってあるか、みんな。俺は多分ないとは思うかな。小学生の頃とか、シュウヤン女の子みんな好きだったな。消えねえ。なんか、子供の頃って、なんかあれだよね。スケベだよな。そんなことないか。俺だけか。もしかして、ここかな？あの落書きによると、おそらくな。あれ？どう見ても人の顔した、不気味な落書きだったのに。まあ、だいたいここら辺だよね。あたしじゃ絶対わかんなかったよ。本当に？一見何もないように見えるが、まさか埋められているのか？かなりの嫌がらせ。気は引けるが土の中を確認してみるか。少し前に拾ったシャベルが使えるな。お、役立った。スコップ？ああそれだ、貸してくれ。はーい。スコップとシャベルって何が違うんだろう。手持ちか手持ちじゃないから、まあ、スコップも手持ちか。大きさなのかな。これが宝箱？あ、もしかしてヒカルちゃんの出番？いや、これは回せば開く鍵だろう。鍵開け技が披露できなくて残念だったな。なんだつまんないの。てか、あの遠藤さんって本当にヒカルちゃん食べられちゃったんだ。つら。まあ、今この元気なヒカルちゃんがね無事生き残ることを祈ろう。万華鏡を手に入れた。可愛いのが出てきちゃったね。随分と立派なものだな。おもちゃの類かと鷹をくくっていたんだが、これは沙織の年齢には分相応じゃないか。きっと大切な人からの贈り物なんだよ。ああ、なるほどな。沙織ちゃんきっと喜ぶよ。早く持って行ってあげよう。そうだな。引き換えに何か重要な情報が引き出せるかもしれない。もう、なんで源さんはそういうことしか言えないの？まあでもこれで、やっとあの地獄のエンドさんを見なくて済むんだろう。まあ、源さんはヒカルちゃんを大切にしているということだけは伝わったからな。あのエンディングを見たことにより。あっちの部屋も入れんのか？ちょっと見ておきたいよな。こっちのここ待合室だっけ。あれあれ前からかかってたっけ。もう覚えてないわとりあえず沙織ちゃんに返すか。はい、持ってきたよ。万華鏡を渡、一回セーブすっか。何が起きるか分かんないからな。よしよ。はい、万華鏡を渡す。お母さんかお父さんからのなんかプレゼントなのかね。探偵さん、改まってどうしたの？渡したいものがあるんだ。これに見覚えがあるだろう。万華鏡を渡した。これどこにあったの？ああそうだったんだ。全然気づかなかったけど、あの子は私のこと好きだったんだね。なんだ反応が薄いの。私クラスの男の子には興味ないの。だってみんな子供だもん。
好きな女の子をいじめるような子より大人な男の人がいいよ。まあそれはそうかな。それも子供ならではの意見に聞こえるがな。まあいい、確かに渡したぞ。ありがとう探偵さん。あのね、この万華鏡はね。どうしよう、行っちゃおうかな。なになに、教えて。俺相手に今更もったいぶるのか。これはね、奥様が元気だった時に、あ、ひかるちゃんのお母さん、まあエイスさんの奥さんかがくれたのか。みんなにも日和様にも内緒だよって私にくれた宝物なんだよ。いつも看病してくれてありがとう。これしか残せなくてごめんなさいって、そう言ってくれたんだね。綺麗でしょ。もともとゆり子の持ち物だったのか。値打ち物に見えるのはそのためなんだな。ゆり子は沙織に血のつながりを超えた形見を残したかったのかもしれないな。そう、私には上白家の血は流れていないから。奥様は旦那様が私に冷たかったことも知ってたんだと思う。優しいな奥さん。私はやっぱり日和様と違って上白の皆様の家族にはなれないから。ゆり子の願いがこもった大切なものだ。もうなくしたりするなよ。本当にありがとう探偵さん。私の大切なお守りだったんだ。探偵さんは性格悪いけど優しいんだね。またそれか。俺のことを一体何だと思ってるんだ。ああ、悪口のつもりじゃない。ただ探偵さんになら日和様をお任せしても大丈夫って改めて思ったの。私の机調べてみて。お、なんか変わった。机？何何？ここ確か開けちゃダメだよって言われたやつだよな。ここか。うん、開けていいよ。お、今度ネックレスを。これはまさか。うん、あの時の日和様のネックレスだよ。ああ、はいはいはい。探偵さんにならお願いできると思ったの。もし日和様にお会いできたらその時は、私じゃきっと日和様には会えないから。これは光が預かっててくれ。私？どうして？その方がいいと俺が判断したからさ。これは光が持っていてくれ。うん、分かったよ。え、もしかして日和ちゃん、ん？日和と光関係あるのか。よろしくね探偵さん。一応セーブしとこう。何？光のお母さん実は日和様とか。日和様もしかしたら生きてる可能性あんのかな。死んだっていう話とかは出てないしな。まあ、死んだ可能性の方が高そうだけど。うん、しおりさんがどうしたかだよな。まあとりあえず一旦じゃあある程度進んだからここまでにしましょうかね。はい。シュヤの喉もね限界来てるんでね。申し訳ない。もう乾いた笑いしか出ない。次回はじゃあもう一回上白エイシの部屋目指して頑張ろうかね。うん。まあね、しばらくちょっとシュヤンこのカスカスの声が続くと思いますけどもご了承ください。はい。それではシュヤンでした。またね。